でやりたい曲はですね、富士山フルコロナフェスティバルがこれからも続けるですね、また豊田草薙さんのその先へということをやりたいと思います。で、兄も社長の組んだ若い人なんですけど、遊んでもらえればいいなと思い僕の方からこの2人にありまして、その先にということで、もう一個話が長くなってすみません。スペシャルゲスト、三角山のまだもないかで、コマーシャルがあって、はい。じゃあ私がやりますね。三角山そうそう、皆さん聞いてます？三角山放送何ですかって調べてくださいね。いつもフォルクローレやってる数少ない放送局ですけども、今度24日朝やって、これ昨日前たちは夜やる素晴らしい。で、その DJ は彼女です。ぜひ楽しんで聴いてください。その彼女は今日はここまで入っていただきます。よろしくお願いします。